ルール、ピザーラ、オーダーピザーラをやります。ルール、ピザカードの準備。テーブルの上にピザカードを全部重ならないように並べます。裏が黒の8枚は裏向きで並べます。並べて。オーダーカードの準備。オーダーカード3枚の中からランダムに2枚選びます。じゃあ選ぶよ。こいつとこいつ。残り1枚は今回は使いません。箱に戻します。この2枚のどちらかに書いてあるピザを集めたら点をたくさんゲットできます。みんな見えるところに置いておきます。見える？いや、見て見て。カードめくり役を決める。じゃんけんでめくり役を決めます。ゲームの流れ。めくり役はテーブルの上にある黒色のカードを1枚めくります。この時パッと素早くめくりましょう。めくるアルファベット。みんな一斉にテーブルの上にあるピザの中から同じアルファベットが書かれているピザを1枚ゲットします。ただし黒色のカードは誰が取っても誰も取らなくても OK です。黒色のカードがなくなるまで1と2を繰り返します。なくなったら得点計算をします。で、得点計算1、ゲットした自分のピザを8枚を丸く並べて1枚のピザにします。種類のカードは揃えておこう。同じ種類のカード。オーダーカードを1枚並べます。書かれている種類のピザカードがあれば、自分のピザの中にあれば1枚1から2点ゲット。一番上は大好物2点ゲット。みんなで確認しよう。得点計算に自分のピザが何種類のカードでできているのかを数えます。種類の数によってボーナス点をゲットできます。これ見て、クォーターだと3点、ハーフだと5点、シングルピザだとプラス5点。これとこれ一緒だよね。アルファベットは違うけど。だけどアルファベットでこれもこれがあるから、照り焼きチキンかペッパーニンラバーを狙ってね。わかった？これが A が出たら A を取るの？黒をひっくり A しか取れないのか。いや、いろんな A があるから、ここにもここにもあるし。例えば同じ、これが同じじゃん。だからこれ A と G だから。今度は G が出た時に取ればいいの？これにペッパーピザーラプルコギがないじゃん。あるか。1点。じゃあ取るべきだわ。でもペパロニ全員に適用する。
ペパロニラバーは3点だね、両方であるからね。っていうルールでいいでしょうか。これに注意して。これね。OK。じゃんけんする。最初はグー、じゃんけんほい。じゃんけんほい。ほい。いくよ。せーの、はい。あ、よし、取った。もうないんだ。し。これね。あ、ないもんだって。あるよ、ここにもあるし。探して取ってよ。ここにも C があるし。これはなんだ、マルゲリータ。ない、あ、ここはい、どうぞ。黒いカードをめくって、それを取ってもよい。素早く。みんなに見せて。で。私。A。いくよ。せーの、はい、B。片押しかないな。よ。ちょっと待って。そう。さっき A じゃない。自分がやった。はい、いい。どうぞ、おばあちゃん。G。やったね。じゃあいくよ。せーの。1。得点計算。はい。あれ7つ。嘘。7つ。あ、もう一枚ないね、黒いのが。黒い取った。取った。あ、そうか。ってことは、7つでしょうね。黒はない。黒の取ったでしょ。じゃああともう1枚。だね。好きなやつ取る。好きなやつ取る。はい。多分どれかが表向きだったんだ、黒。そっか。ミスった。ミスったね。ああ、そうか。そうだね。ダメだ、これ片方しかない。こっちしかない。両方にない。じゃあピザの形にしてちょっとこの上で。まずみんな5点ね。
プラス5点シングルピザね。シングルピでおじちゃんは照り焼きチキン。 3点ね。こことここでうん、そうだね。 8点ね。私は何ピザーラプルコギ1点だね。ピザーラプルコギ1点ね、でこれで5点6点一番ちっちゃいね。で3点と5点で8点。なんだったこれ。ペパロニラバーいいの狙ったね。というゲーム。まあ最後ちょっと取り合いにならないねこれって。なんかスムーズに集まっちゃったね。それ3人でやったからそうだね。これシングルピザもうちょっと得点高くてもよくない？でも意外に簡単に集まったじゃん。かえってこういうふうに集める方が難しいみたい。そうだね同じ色ばっか狙ってた方がここをさ、これをこういうふうにしようと思うとね、この5にしようと思うと半分にしよう。ああもうあと半分取ったら今度違うの。とっさに変えられない、変えなくちゃいけない。ついもうこれ大変になっちゃうね。これはさ、これ気がついたからほんとこっちのやつを取るからね、今度でかぶるけどこういうのとかね。そしたらじゃあそういうことで終わりです。